皆さんこんにちは。山田製油の山田でございます。今年で山田製油も88周年を迎えました。これも皆さんの一人のおかげだと思っております。特に、私が脱サラしてもう一度家業でやった山田製油を再開したのが平成元年の1月です。もうそれから丸33年を経ちましたけども、本当に実力も金も何にもない、信用もない、私でしたけども、本当に皆さんに助けていただいてここまで来たと思っております。本当に感謝しております。山田製油を始めたのはじいさん山田豊なんですけども、うちのじいさんとおばあさんはね、信州の長野県の出身でした。結婚して横浜へ出て行って関東大震災にあって神戸の親戚を頼ってきたらしいんですね。で、何か仕事をしないかんっていうことで、うちのじいさん勤めたのが今でいう阪急電車、駅生として運転士として阪急電車に行きました。ずっと電車の運転手をしてたんですけども、すごく体の弱い人で結構会社休みがちやったらしいんです。本人も何とかしなあかんと思って健康道場みたいなところへ帰りました。玄米を食べて体質改善をするっていうことをして、すごく健康体を取り戻したんですね。礼を教えてもらった、先生に言ったら、山田お前礼なんか言わんでええから世のため人のためになる食品作ってみろって言って始めたのがごま油の山田製油でした。健康指導してもらった先生っていうのがマクロビオティックの創始者である桜沢幸和先生やったんですね。ここから山田製油が始まりました。で、山田製油、ごま油っていうのがね、メインのように思われますけれども、実は世のために人のためにやれって言われて作ったごま油、これをおじいさんがやって、それと同時にですね、うちのおばあちゃんが昔でいうごまバター、今山田製油の製品名ではごま練り練りって言って、俗に言う練りごま、ごまのペーストをばあさんが作り始めたと。この2つが山田製油の柱でございます。大学を卒業した時ですね、このまま山田製油継ぐかどうかってすごく悩みました。作ること自身はとても好きやったし、生涯ビジネスで面白いなっていう気もあったんで、継ぎたいな、ごま油を作りたいなっていう気もあったんですけれども、ただ当時一度サラリーマンやってもええかなと思って、大学卒業する前なんですけど、俺も油絞らへんよと、サラリーマンになるで、就職するでって言って親父に言ったんですね。じゃあ親父もなんかすごく反対するかなと思ったら、あ、そうか、もうお前サラリーマンするか、ほなもうわしもやめとこうかなとか言って、実は山田製油約4年間休業しておりました。私がサラリーマンでいた会社が水産会社やったんですけども、自分なりも楽しく仕事はしてたんですけど、4年ほど経った時ですね、ちょっと思ったんですね。うちのじいさんって世のために人のためになるごま油を作るっていうのをやりよったなと。じいさんの生き方と比べたら俺の生き方でちょっとかっこ悪いのなって思って、正直本当の理由は多分人に使われるサラリーマンっていうのが一番嫌やったと思うんですけども、でもその時にこれもう一回ごま油絞りやってみようと思って、昭和63年の12月に会社を辞めて、平成元年1月から山田製油再開しました。ですから一応今年88周年とは言ってますけど、その中で4年9ヶ月ぐらいですかね、ちょっと休業期間があるわけなんですけども、これは勘弁しておいてもらって、4年9ヶ月、全然もう人も入ってなかった、本当に掘ったて小屋みたいなとこ、本当にね、ほこりと蜘蛛の巣だらけあって、毎日掃除するだけで約3ヶ月かかったんですね。3ヶ月かかって掃除して、で機械も全部ばらして、全部ヤスリかけたり拭いたりして、油さしたりして使えりして3ヶ月経って、1回目がね、4月の初め、3月の終わりぐらいかなにごま油絞りました。でそのごま油を以前お付き合いしてた知念食の問屋さんとかへ営業行ったんですけども、先方さんも山田さんとこの勝手に、4年9ヶ月も閉じてて、その間我々は非常に困ったと。で他のごま油屋さんが買ってるのでっていう話されたんですけども、当時の社長さんが桜沢先生のお弟子さんが始められたやつをお孫さんがまた再開するって言ってるんだからね、お付き合いしてあげてくださいよっていうのが社長から営業の方に言っていただいて、それで再開しました。でそう言ってやったんですけど、やっぱりね、4年9ヶ月のブランクっていうのはきつかったですね。全然売れないっていう時代がずっと続きまして、1年目ですね、もう違いますよ、売上で37万円
2年目も144万円しか売れないっていうような時代でした。ただその時に私は一生懸命じいさんの思いで、世のために人のためにごま油作るんやという思いがあったので、無理に安売りとか各売とかするんじゃなくって、本当にこれが分かってもらえる人が出てくるまで真面目にきっちり作ろうと思って、ずっとやりました。でバブルが弾けた時に山田製油で1回目のチャンスが来たと思います。というのはバブルが弾けて世の中不景気になってくると、例えばリストラとか給料が減ったりボーナスが減ったりしていって、そういう時ってやっぱり自分の健康、体が資本やっていうのが多くの方が思われるようになって、その頃になって初めてなんか山田製油のうちのごま油のように添加物の入ってないものとか手作りなものっていうのが見直されて、その頃から少しずついろんな問い合わせが来て、だんだんと売れるようになってきたっていうような時代ですね。実はリーマンショックの時、世の中不景気になったっていうんですけど、うちの会社は収益良かったんですね。やはりそれもみんな健康に気遣ったんかな。だから今回2022年コロナ禍ですごく大変ですけども、確かにうちの業績も大変は大変なんですけど、それでもやっぱり支持していただけるっていうのは、やっぱりみんな健康に気遣ってもらえるのかなっていう気がします。皆さんが自分とか健康とか家族ということを思う時っていうのが、我々みたいな商品っていうのが見直されてる時なんかなっていう気がします。ごま油の話しましょうか。ごま油、これが代表的な白ごま油なんですけども、私の代になってからこの黒ごま油とか金ごま油とかこの3種類のごま油やりました。でこの3種類のごま油っていうのは、これはごまをいった焙煎したごま油なんですね。実はごま油っていい香りするでしょう。その香りっていうのは全てごまをいった時に皮が焦げた匂いっていうのが油についてる匂いなんですね。すごい大きな釜で40キロぐらいのごまを1回いるんですけど、その入り時間が20分から25分ぐらいいるんですね。ただしその日の天候とか気温、あとはごまの持ってる水分量とかによって入り加減っていうのは微妙に変わってきて、いい香りのごま油にしようと思うと入り上がり1分間ぐらいしかないんですね。それを過ぎちゃうとすごく苦い油になっちゃうんで、その1分間にどうやって揚げるかっていうことをしなければいけないんですけど、その日その日の入り方っていうのは全く違うんですね。だから山田製油、ごまをいるっていうことに関しては一切マニュアルを作らずに、全て職人たちの経験と勘でいってるわけなんですよ。でその経験と勘1人がいるんじゃなくて複数の担当者がいるんで、みんなの感覚を合わせなければいけないっていうので、山田製油の職人連中は全員コーヒーとタバコ禁止でやってます。でそれがなんとなくうちの製造スタッフの中ではかっこいいかなとなんか硬派な感じで、職人スピリッツみたいなもので感じてやってくれてるんですけども、今から10年ぐらい前ですかね、生で絞ったごま油、これが絶対これから売れてくるなと思って、というのは日本の生活スタイルが変わって家で天ぷらとかフライをしなくなってきた中で、ごま油をどうやって売っていくかっていうことを考えると、オリーブオイルのように生でいろんなものに素材にかけて食べるような油っていうのが今後売れていくやろうなと。焙煎したごま油、どうしてもこのいい香りなんですけど、この香りが料理を邪魔する時ってあると思ったんですね。その時に生で絞ったごまの甘さを油にしたらどうかなと思って、これ絶対売れるよなと思ってずっと試作を続けてました。原料のごまの素材の味全てが出ちゃうので、最高のごまを使わないとダメなんですね。すごく甘みのある風味もいいごま使わないと、焙煎して言ったらその入り方でごまかすことできないんですよ。で試作を続けていく中ですごく満足のできる製品に仕上がったので、よしこれは製品化しようっていうことになったんですけど、私がこれ製品化するでっていう話をした時に、当時の山田製油の製造のスタッフ全員反対しておったんですよ。なんで反対したかって言ったら、彼ら曰く社長はコーヒーとタバコ禁止で焙煎技術が一番やと、製品を作る時に絶対楽しく作らなあかんって言ってるやろな。この3種類のごま油に関しては我々はコーヒーとタバコ禁止で職人のものづくりが楽しいと思ってやってるのに、その焙煎技術が生搾りのごま油やったら生きひんやないかと。僕たちは作ってても楽しくないと。だから楽しくない商品は売りたくないっていうことを言いよったんですね。いや確かに彼らの言うことすごく
一理あるので、そうかなと思ったんですけど、私自身経営者として将来これがもしかしたら山手線の柱になるかなと思ったんで、こいつらね全員を納得させなあかんなと思って考えていったことが、確かにお前たちの焙煎技術は生きひんよなと。でもな、生で絞るんやったら目利きの力っていうのはこれ生きるやんかと。だからこれ売ろうって言ったら、彼らもその当時の職人連中全員納得してくれて、これを販売することになりました。ということで、山田製油このね4種類のごま油っていうのが今のラインナップでございます。山田製油ね、皆さんご存知と思うんですけど、イタリアンレストランのピッコロモンド山田と一緒にやっております。なんで山田製油がイタリアンのレストランにしたんかっていうことなんですけども、4年少し前ですかね、ごま工場を作った時に、その当時の幹部連中と、ごまっていうのは皆さん健康にいいなと思っておられるので、すごく売れてるんですけども、当時皆さんのライフスタイルの変化で、家で天ぷらとかフライをしなくなったっていうことで、ごま油の需要っていうのがね頭打ちしてたんですね。その時になんか違う方法でごま油売ること考えなあかんよねっていう話してて、で何やろなって言ってたら、山田製油のごま油ってすごく香りがいいのでかけて食べてもらうっていう提案をした方がいいんじゃないですかっていうことになって、かける油って他に何があるのかなっていうことになってくると、オリーブオイルに行き着きまして、オリーブオイル言うたらイタリアンやな、じゃあイタリアンでごま油を使うってどうなんやろなっていうことになって、当時工場の横にすごく大きなトレーラーホースを買って、そこのところでイタリアンのレストラン試験的にやってみようかなと思って、イタリアンのシェフにお願いして、毎週木曜日の日のランチとディナーをお願いしました。でその時にその条件として売上儲けは全て持って帰ってもらってもいいから、ごま油とかごまをふんだんに使ってイタリアンの提案をしてくださいっていうことでお願いして、約そこで1年半ほどやったんですね。でその結果ごま油ってやっぱり可能性があるなっていうのが分かって、でお客さんからも結構好評やったんで、すごく美味しかったので、これやったらいけるねっていうことで、今からも13、14年前ですかね、山田製油のこの桂の本社の横で併設してやりました。そこではごま油をいっぱいかけて食べてもらえるレストラン、ごま油だけじゃなくてごまねりねりとかフライとかごまスコーンとかをかけて食べていただけるレストランっていうことで提案してやったっていうのがピッコロモンド山田でございます。2011年の東日本大震災、非常に痛ましい天災だったんですけども、ただし私は福島原発の原発事故、これに関しては天災じゃなくってある程度人災じゃないかなっていう気がするんですね。その当時の子どもたちに対しても適切な指示をしてないような気が私がしたので、もっとお母さんのため子どものためになることっていうのをやってみたいなって思いました。子供を守るのはお母さんやと思うんですね。そのお母さんを賢くする、知恵をつける、情報をいっぱい提供する山田製油としてやってみようかなって立ち上げたのがごま黒サロンでした。山田製油の経営理念っていうのが世のため人のためなんですけども、ごま黒サロンっていうのは世のため人のためっていうよりも、もうちょっとターゲットをフォーカスして、コンセプトっていうのは未来ある子どもたちと育てるお母さんを守る女性がいっぱい集ってくれたら嬉しいなっていう思いで立ち上げたのがごま黒サロンでございます。福島原発の放射能汚染、これがどのぐらい日本中に汚染されていくかっていうことに対して、怖いって言って恐れるんじゃなくってどのぐらい汚染されていくのやろうか。汚染されない可能性もあると思うんですけど、山田製油の使っている国産のごまとか国産の農産物に対して全て放射能測定をしようと、もういっそのこと放射能測定器買っちゃえっていうことで買って測っております。でこの数値、今のところ放射能の数値が上がってるっていうことはないんですけど、これは私自身は淡々と、測り続けて、もしかしたら福島原発の由来の放射能だけじゃなくて他の党から出てくる可能性もあるんで、そういう時に日本ってすごく自給率の低い国なので食べなければいけないっていう時に、これは子供が食べるのか、大人が食べるのかっていうような判断材料の数値として私は提案できたらいいかなと思うので、山田製油の企業イメージを上げるとかそんなんが目的じゃなくて、淡々とした情報提供ということで放射測定器の導入っていうのをやりました。
日本でね、今年間約16万トン、正確に15万7000トンぐらいかな、ごまが使われてるんですね。そのうち国産のごまとして流通してる量っていうのが100トン満たないんですよ。だから比率にしたら 0.01% 以下じゃないかなって言われてるんですね。自給率が低い。今まで日本でもごまっていうのを作ってきたんで、技術っていうのは私は伝承していかなあかんと思っているので、そのためにはやっぱり山田製油が農家さんが喜んでもらえる価格でごまを買いながらごまを作りたいっていう方がおられたら、持ってるノウハウとか提供してやっていかなあかんなと思って、今までの産地の中で九州、鹿児島とか日本一のごまの産地海島、あと関東地方で他にいろんなところでごま作りたいねっていう話も出てきて、当然山田製油のある日吉町のごまってね、ごまっていう名前がついてる境に、私自身はそこがごまの産地になったら嬉しいなって、これも地域おこしになるに違うかなと思ってるし、そういう思いを込めて、これは細々とですけども、ごまでのごまの栽培、ごまだけじゃなくて日吉町とか日吉町なる南丹市、ここら辺については若手の農家さんかなり興味を示してくれて、徐々に広がってきています。北海道もできるんちゃうかなという思いもあるので、全国各地にごまの栽培地ができたら嬉しいな。でそれで0.01% のごまかもわからんけど、これが 1% か 2% になって、それを山田製油の焙煎技術とか搾油技術で美味しいごま製品に仕上げて消費者の方に届けられたら楽しいかなと思ったので、これも頑張ってやっていきたいなと思っております。今日ね、山田製油聞かれるんですね。山田製油さん、えごまないんですか？えごまってね、ごまじゃなくてシソ科なんですよ。以前はずっと山田製油ってごま油屋なんで、えごまやってないんですよ。えごまってね、シソ科なんですっていう話をしてたんですね。でもね、ある時南丹市日吉町にあるごま工場の周りで農家の方々がえごまの栽培をしたいと。なぜえごまの栽培をしたいかと言いますと、過疎化、高齢化が進んできて、耕作放棄地が非常に増えてるんですね。そこに雑草が生えて、鹿とかイノシシがいっぱい入っていくという問題が起こって、それの対策としてえごまを植える。山田製油さんのとこで収穫したえごまどうにかならへんかって言われて、そうや、うち今までえごまってシソ科なんでって言って断ってたけど、それやったらごまのえごまでえごま油絞ろうかなっていうことでやり始めました。せっかく山田製油が作るんやったら最高のえごま油作ったろって思ってやったんですけど、えごま油とかオメガ3系の油って非常に酸化が早いんですね。健康にいいって言って酸化値の高い油を食べるよりも、絞りたてのフレッシュな酸化値の低い非常に美味しいえごま油っていうことを皆さんに食べてもらいたいなっていう思いがあったので、農家さんが無農薬で作られて、それを山田製油が注文分だけ絞ってすぐに出すっていうようなことをやっています。農家さんの耕作放棄地の対策にはなるし、お客様にもフレッシュな美味しい絞りたてのえごま油食べてもらえるっていうのを、これもやっぱり僕的には世のため人のためになっとるかなっていう感じで、こういうふうなこともしております。50過ぎた頃から山田製油の若手の社員たちと喋る時も、経験論での話しかしなかった。昔はなっていう話ばっかりやったんやけども、これではあかんなと思って心機一転、54歳になった時に同志社大学の大学院のビジネススクール3年間通いました。多分今まで生まれて一番勉強した3年間やと思うんですけども、素晴らしい先生方ともたくさんお会いして、その中で山田製油をテーマにしたいろんな講義行われるようになったりして、同志社大学だけじゃなくていろんな大学の先生方も知り合う中で、高校生、それは高校のサイトが作ったり、大学でやったらビジネスプランを構築するとか、大学生の卒論の研究テーマとしていろんなことやるとか、インターンシップを受けるとか、こういうことをやりながら、将来的には学校とも連携しながらいろんなことをやっていきたいなっていうのは一つでございます。一昨年なんですけども、ミャンマーごまを扱ってるミャンマー一大きな会社と組んで、ここでごま油製造するっていうことをしました。ミャンマーっていう国ですね、当時立ち上げる時にすごく民主化してきてて、 SNS ねいろいろと進んでるので、口コミでごま油のマーケット作れないのか、
手作りのどちらかというと高級ごま油っていうカテゴリーのやつを口コミとして広げていって、ミャンマー発信でアジアに高級ごま油の市場を作りたいよねっていう思いでミャンマーでごま油の工場作りました。ただしそう言った途端にミャンマーが軍事クーデターが起こって、その当初の目的通りにはとは言ってませんけども、料理コンテストとかしながら山田製油ベースにしたごま油っていうのが徐々に広がってきている。軍事クーデターの関係で外国からごま油が買えないっていうことで、こうか喜んだらいけない話だと思うんですけども、ミャンマー国内にごま油がないっていうことでスーパーとかにお取引してもらってうまいこと言ってるような状態です。今年からの取り組みとしてミャンマーで農薬の特別栽培のごま始めたりしているので、民間の中ではそういうふうなつながりを持ちつつやっていきたいなと思っています。できるだけ平和になってほしいなと思います。でこれで世のため人のためになれたらいいかなと思っています。山田製油ね、次の100年に向けてなんですけど、私今ね60なんですね。100年っていうと70にできたらまあ現役でいたいかなと。まあね、そうは言ってもこれから後進にも道を譲らなあかんと思うけども、まあ100年まではちょっと現役で頑張らさせてもらおうかなっていうのが一つ思ってます。まあ本当に小さい会社なんで、私自身どうしたいかなって言ったら、あんまりね売り上げとかね事業規模ってあんまり興味ないんですよ。だからね、例えば年商何億円にしようとか、従業員数何人ぐらいの規模にしようとかいうのはあんまり興味ないんですけども、まあちょっと海外の方に売りたいな。特にヨーロッパとかやっぱり食文化で発達しております。まあそういうところでごま油とかごま練り練りとかを使っていただけるっていうのが嬉しいかなと思うので、これから100年に向けては外国の方にも少し力を入れていきたいかなと思っています。あとはね、せっかく今うちの会社で働いてくれてる社員さんの皆さんにできたら給料いっぱいいっぱい入られる会社にしたいなと。ちょっとかっこいいと思いません？なんか僕は年商なんぼっていう会社にするよりも、なんかね、うちの会社山田製油ってすごく給料高いらしいでって言った方が、僕としてはなんかそっちの方が自慢できるかなと思ってるので、なんかそんな会社を目指したいなと思っております。まあそれまでね、77歳になりますよ。頑張るぞでいきます。はい。